今更解説するダークソウル全ボス撃破おすすめ攻略講座。今回は黄金の残光編。戦場を舞う黄金の輝き。その圧倒的な力を見せていこうと思います。それでは行きましょう。黄金の残光。それは最強の極拳。圧倒的な攻撃速度と出血攻撃力で全てのプレイヤーを震え上がらせた極拳。DLC と共に現れたその武器は瞬く間に名を広め、いつしか対人最強武器として恐れられるほどになりました。その力はもちろん攻略でも非常に強力で、光る鎖石派生という強化のしやすさも相まって非常に使いやすい武器となっております。今回はこの黄金の残光を素早く入手し、そして全てのボスを蹂躙していこうと思います。それではキャラクター名から行きましょう。さあ、キャラクターメイクです。黄金の残光を使うということであれば、技量特化のヌスットが非常にいいと思います。さあ、それでは行きましょう。レッスン1。まずは黄金の残光を入手。ということで、黄金の残光入手までは結構長い道のりがあります。具体的には DLC エリアに行って、アルトリウスを倒し、そしてキアランを出現させ、キアランからもらうという流れです。今回キアランを殺害することでもらっていこうと、黄金残光入手していこうと思います。つまり今からやっていくのは DLC に行くための作業です。捨て振りですが、今回技量特化ということで技量を40まで振っていこうと思います。で、技量の他に何を上げるかというと持久力ですね。で、最初は持久力の方が欲しくなってくるので持久力メインで振っていきます。ここまっすぐジャンプでまっすぐまっすぐ、危ね。そしてここで黒騎士を落としていくと。まぜ、パリの感覚がいつもと違う。ターゲットシールドはちょっとパリの癖がありますね。パリしやすいっていう盾になるんですけど、タイミングは一緒だよ。受付時間が伸びてるはず。大変だな、倒すの。ここは結晶トカゲが消えないようにしっかり間隔を空けずにね、攻撃をしていくという。一定の間隔で攻撃していけば消えることはありません。ひっくり返すのが一番なので、火炎壺とか投げるのがいいと思うんですけどね。ソウルシリーズにおける探検という武器はなかなかこれ向いた方と逆でお願いします。こっち向いた場合は左から。いや、右からでもいいです。探検ってなんだかんだ強い武器が多くて、この1でも致命力非常に高いですし、あとエンチャントするととんでもない火力を持つと。2でも致命力は最強クラスだし、あと3はもう言わずもがなですね。攻略の鍵がダガーと言っても過言だ。よし、じゃあここまでたどり着いたら、行きましょう。センズゲートスキップをやっていきます。じゃあいつも通り一人釣り上げて、この柱の2本目ね。2本目の柱のあたりで待機。で、ちょうど柱と同じぐらいの位置だとありがたい。ここいいね。これで、地名を取りながらセンズゲートスキップ、視点を上に戻します。地名は本来、素手でやった方がいいです。なぜかっていうと、これ、敵を倒してしまうとね、また敵を引っ張ってこなきゃいけなくなるので、二度手間になっちゃいますからね、失敗した場合は。成功の確信があるときは、このように、しっかりと。ちょっと待って。やべ、ずれた。感覚ずれた。盗賊の担当で一撃で倒しちゃっても大丈夫です。はい、じゃあ、風砲侵入して、プロロ。さあ、侵入しました。じゃあ、ここからは、普通に千の古城を攻略していきます。一度戻ったり、みたいなこともないので、ショートカットを開通する必要はないですね。ローガン、助けたい人は助けちゃって大丈夫です。魔術、今回一応使えなくもないので、例えば落下制御とか、非常に強い魔術になるので、その辺欲しいなって人は、ローガン、助ける、なりにしちゃって大丈夫ですね。で、ここ下です。金蛇は取らずに、ここに来て、そしてロイド。ロイドを使い、はい、ライスをゲット。このライスを使っていきます。まずは。結構最近雷のスピアを使う機会が多いんですけど、実はね、雷のスピア初期の頃、まだ強かった頃は、雷が弱体化されてない頃は全く使ったことなくて、アンチ雷スピアでした。初心者はとりあえず雷スピア使っとけっていう風潮が嫌いすぎて絶対に使えませんでしたね。弱体化されて完全に忘れ去られた今、よく使っているという矛盾。じゃあここのストールは全部緑化層に。それでは行きましょう、アイアンゴーレム。アイアンゴーレムは R2 2発で落としていきます。まず開幕ダッシュで近づいて、敵のこの、剣圧をしっかりかき消してから抜けていきます。抜けたら一発入れて位置を見て、ここでもう一発で、ちょうどいい位置ですね。兄落ちて、これは100点ですね。完璧な落としムーブ、ぜひ真似してみてください。かなり完璧です。普段セキュリ運用しない方もここではね、セキュリ使ってみるとセキュリ入門編として非常にいいと思います。慣れていけばね、自然と扱えるようになるので。じゃあお次はレベル上げやっちゃいましょう。アイアンゴーレムの核と、ちょっと拾っといたソウル使います。で、今回はこれ全部使います。ひとまず持久力と技量に振っておきますか。キリーシこれでいきましょう。18、30で。そして、ここでロイドと、あと弓矢を準備。それが終わったら、あそこにいるミミックを、はい、矢で叩き起こす。
そしてこっちに来てもらいましょう。さあ、ミニック、戦ってもいいんですけど、自信のある方はね。ちょっとね、強いので、ここは、ちょっと、危ない。ソバット。ローリングソバット。よし、これで眠ってもらおう。ロイドで眠ってもらう。で、ロイドはできれば、1個は残しておいてください。DLC 用に使うので。これで、ケツハル入手。さあ、雷スピアの次に使っていく武器はこの、ケツハルです。あ、これ筋力1足りない、もしかして。全然足りねえや。筋力16必要です。ケツハルを使いたいんですけど、16必要でいい。これ、両手持ちにしても足りないです。両手持ちにして足りるようにするためには、11あれば大丈夫かな。11あれば足りると思うので、あと2レベル上げればいいと。2レベル程度ならどこでもね、フォローは効くので。ということでね、こういうフォローもね、捨て振りミスっちゃったっていう場合にも焦らずね、ちゃんと次の対応策、事前の策を用意しとく。これがね、やっぱり苦労とか白とかっていうところで、臨機応変に対応できる苦労とってことが、まあ皆さんに伝わったと思うんですが、まあとりあえずは雷スピアで行きましょう。さて、アノロン張り渡りです。素人であればここはゆっくりね、歩くのをお勧めします。ただ両手持ちでこれ武器を持たなければいけないので結構大変かもしれませんが、そこは、よしと、ちゃんとスタミナをね、見ながら、あとは敵の位置を見ながら、しっかりついていけば問題ないです。この兵所というか、この狭い場所では、こういう場所でこそスピア光るので、結構強いですね。何が強いかっていうと、横に振ったりしないので体がぶれないんですよね。まっすぐ前に進んでくれる。つまりまっすぐ走ってれば必然的にまっすぐ攻撃をしてくれる。だからこそ抜けやすい。でちょっとここはもう一個回しておいて、一番下の暗月の霊廟のかがり火をちょっと焚いておきますと思ったんですけど、冷静にそんなの必要ないので先へ進みましょう。ここカット。いやーマジやばい、すべてが裏目に。今のところ世界に拒絶されてますね。残酷を使うなと言われてる。あまりにも凶悪すぎて。弁慶に、ここワンクッションより、弁慶に薙刀、虎に翼、そして玄人に残酷。ということで、渡りの池地行きましょう。ここ渡りの池地と呼ばれる場所です。まずは、ローリングでかわして音を聞きます。ここ2万円の坊主のイヤホンで聞きます。しっかり見て。OK。今のは無理だな。今のは一発目の槍の音でもう避けちゃってたんで、二発目がちょっと対応しきれませんでしたね。よく聞いてください。来た。来てないよ。来てないですね。来てますね。ちょっと音量低かったな、今日。ちょっと音量低かった。さて、ソウルのフォローなんですけど、約1万ソウルあれば、今回レベル2上げられます。で、その1万ソウルどこで賄うかと言いますと、ここですね。ちょっととりあえず、落ちてくれ。ここ後ろ向いて、バクスタトリモーションを誘発してこれを落とす。いった。まずいっす。よし。ナイス。歓喜のパーリー。ということで、ここに英雄のソウルがあるので、これで賄いましょう。こういうのね、パッて、あそこに英雄ソウルあるな。じゃあ、レベル上げは問題ないなっていう風に対応できれば OK。そう、1手や2手潰されたところでね。晩作尽きたわけじゃないので、こちらには無限の手段があるから。はい、ということで、筋力を11にします。これで、ケツハルが持てますね。すべてが丸く収まった。うわ、凄まじい力だな。はい。じゃあ、ロイド、残り1個はここで使います。あとのロイドは DLC で必要になってきますけど、DLC で買えばいいので。で、ファンファンと。じゃあ、ここに来て、左腕が上がった瞬間に、あ、失敗した。厳密には上に上がって下がり始めたぐらい。そうすると、ここで落下できます。これ何かっていうと、セキュリ調整の、セキュリ調整ムーブです。ここで勝ち箱変えましょう。で、あの先にある、くさびしの塊。欲しい人は、あそこ取りに行って大丈夫なんですが、取り行きますか。ちょっとここ一撃じゃないので、気をつけて戦おう。あいつは弓で。よし、ここの塊入手しておけば、ケツハルプラス1に強化できます。もちろん結晶トカゲから塊を入手している場合も強化しちゃって大丈夫です。うまいことあればプラス2、プラス3ぐらいまで、この時点でいけてるはずですね。例えば黒吉とか、もう一体結晶トカゲ倒すとかしておけばね。じゃあケツハルプラス1にして、今回は使っていきます。じゃあここは、ジャンプで石類入れてと。範囲ないと。範囲ない場合はどうするか。ガードで受けましょう。ナイス!いいガードだ。じゃあここは両手持ちにして、草を食べます。そして、霧に入ります。オンスモ戦です。最初にして最大の鬼門。じゃあここでさっくり、オンスモを倒していきます。攻撃力は、現在、見れなかった。見れませんでしたが、だいぶ強いので、かなりの火力は出せると思う。1、
4発ってとこかな。昼見は3発なので、よし。ってなった場合はここで赤類調整。っていう解説したくてしょうがなかった。夜も怖くはなかった。さあ行きましょう。はい。皆さんね、マックスで全てを測ってはいけません。マックスではない。常に平均値を、自分の平均値がどこにあるかっていうのを探らなければいけない。倒す。よしっと。そうなると、これは平均的に見れば黒人ですね。それができるようになったらもう黒人です。完全に。精神的黒人。よし。お前覚悟できてんだろうな。ちなみに自分の実力をこう平均的にね、いい時悪い時、その波を全部平らにして平均的に見た時に、今回の私のプレイは、完全に22点です。22点。再試験っていう制度がありますんで、自分にはね。やり直す機会っていうのは必ずある。ダークソウルには。やり直しの機会は必ずあるので、ここでやり直していきましょう。先ほどの一戦で何発でひるむか、3発でひるむってことが分かりましたね。あとは縦のリーチを生かして攻撃していけば、しっかり攻撃は当たると。で、相撲のこの、じりじりにじり寄ってくる感じがなかなかしんどいので、しっかり、相撲とオーンスタインを離す。そして相撲の攻撃を重点的に見る。今攻め時ではありましたが、攻めずに置く。ここ攻めないのがね、うまいっすね。自分で言ってしまった。ついつい。よしと。今完全に見えてました。相撲に目をちゃんとやってたので、相撲から目を切ってなかった。はい、突進はしっかりやり過ごして、で、不走は、このダッシュ攻撃の一撃が判定縦に厚めなので、OK。完璧。さあ、スタンプはしっかりかわして、ワンテンポ間を置いて、最速で行くと引っかかります。で、振り向きに一発合わせて、で、ダッシュ切りでひるませる。ひるまない。ここはジャンプで OK。確実にね。ジャンプは前に体の判定がいきます。その代わりカウンターでだいぶ大ダメージをもらう。よし、撃破。これは、いい点数を与えている。これは60点ですね。この出来をもってして、平均して、再試験して60点。つまり、可です。単位がもらえる。C 判定です。じゃあちょっとレベル上げしちゃいましょう。今の数戦を通して何が足りないかっていうのをちゃんと感じ取ってください。感じ取った結果、圧倒的に持久力足りないなっていう風に感じたので、これは持久26で。ゆっくり開いて撃ち抜く。速射はできない。悲鳴を上げなかったの。士気を悟っていた。さて、ここからなんですが、DLC へ向かう準備をします。DLC エリアに行くためには、まず公爵の書庫に行かなければならなくて、で、そのためのフラグっていうのは、王の器を捧げなければならないので、で、王の器を行くための場所を開くために、ガーゴイルとクラーグは倒さなければならない。ガゴとクラーグ倒すなら、先にガゴクラーグ倒して金を鳴らした方がいいんじゃないかっていう人もいると思うんですが、スピード的にこっちの方が速くなります。これはもう、実証済みです。転送できる分ね、こっちの方が速くなります。今回は残光入手までの最適なルート、これを提示しなければならないと。で、これが最適です。結晶武器を使うときはちょっと耐久値気をつけながら。結晶ハルバードは20なので、まあ、壊れることはないと思うんですけど、一応見ながらね。よし、撃破と。で、結晶なので、正直無理に、というか敵に無駄に攻撃を。おーっと、まあ今ちょっと判定のスタミスですよ、これ。あれ、炎くぐれるんですよ。炎くぐれる。初めて知った。F 式。ツバイローリング効果術。よし。やりたかっただけ。やるでしょ。死に急いでんな、お前だろ。死ねえ。圧倒的な一撃を、決勝の一撃を食らい。はい、寵愛。寵愛今回は、つけてもいいな。つけてもいい。つけた方がいい。今この瞬間に攻略ルート完全に確定しました。ちょっと迷ってたんだけどね。じゃあ、こう降りて、こう降りて、ここまで降りて、赤類と。で、今回なんですが、この黒川一式ですね。これが、非常に毒耐性高いです。あとはガゴビセンもつければ、鬼に金棒。鬼に金棒、虎に翼、クロートにガゴビセン。ですね。これ何が起きるかっていうと、毒りません。これなら。これなら間違いなく毒りません。つまり、ここで急走を入れて、そしてそれを維持したまま、クラグに挑むことができる。やっぱり攻略の幅っていうのはね、ちょっとこれは、確実にゲージ消してから。いいね。持久力上げたおかげで、そして超ワイトカゴつけたおかげでローリングも間に合うし。こういうのがあるから黒川は好きなんですよね。盗賊実は好きなんですよ。
素性を盗っと。それでは赤類状態でクラーグ行きます。私クラーグのムービーが見られない、最後まで見られないっていう天与呪縛にかかっている。そのおかげでクロートでいられるんですけど、ちょっと一つだけクラーグと会話していいですか。クラーグ、心配しなくても、術式の開示などずるいまではせん。構えろ、火力勝負といこう。ということで結晶ハルバードを使ったクラーグ戦です。これはもうダッシュ攻撃、ダッシュ攻撃でできれば本体に当てたかった。これね、ダッシュ攻撃が上に反転強いから本体に当たるんです。当たってひるませることができる可能性があるんですが、残念ながらちょっと今回はうまくいかない。で、判定がどうしても下に行くので、ロックオンで埋め込む感じになると結構当てにくいので、ちょっと上を向きながら攻撃するんだね。もしくはダッシュ攻撃主軸にして、で確実に当てた時は R2 で、これで倒していく。さあ純粋な火力勝負。クラーグ、誇れ、お前は強かった。今回攻略に全く関係ないんですけど、ヌスットで万能鍵持ってるってことで、贈り物をローマ女の指輪にしました。これはもう完全に趣味ですね。彼女と会話するためだけの姉さんです。姉さんですよ。うん、卵が痛いの動かないの、だから今度もダメだと。まあ僕にはどうでもいいですね。そもそも姉さんじゃないし。よし、これで最終章です。では王の座を下げて、これで公爵の書庫に行けるようになりました。じゃあここから完璧にフラグを立てていきましょう。まずは城下不死記録、あそうだ、アンドレ用済みです。倒しましょう。もちろん俺は手を下さない、我が召喚獣よ、任せるぞ。あ、ちょっと待って失礼。古部ゆらゆら、よし、今ちょっと共闘でね、重複してるんで、くさびのデーモン。これで今、くさびのデーモンこと、八つかの剣、異界神将、マコラ、召喚したんで。うわ、ちょ、よし、じゃあアンドレ、先に行く。せいぜい頑張れ。よし、いただきます。あとはちょっと両面スクナが多分来て、倒してくれると思うんで、任せるわ。それでは、メバチ、だけ回収して帰ります。帰るというか、このまま、古獣を倒しに行きます。ヒドラね。お、終わったか。やっぱり威力が高いからすぐに倒せますね。首を全部取らん。さて、この湖での不走はこれ圧倒的スピードのね、バグのこのダッシュ攻撃があるので、もうこれ撃って逃げる、それだけ。ドン、早すぎる。そしてウーラシール、彼女はちょっと助けておきましょう。必要です。さあ、じゃあ宵闇と遊びましょう。DLC 攻略するのであれば、やっぱり宵闇は重要ですね。あんまり殺すメリットはない。てか、殺すメリットは皆無。ゼロです。で、ここで見えない体だけ買って、で、白枝も買って、これで OK ですね。また、ウーラシールの宵闇は DLC へ行くフラグを立てる。つまり、割れペンを入手するっていうのをやった段階でもう召喚できなくなるので、そこは注意が必要です。さあ、メバチの一撃を。味わえ893。一撃倒せないのか、やはり硬いな。だが及ばない。バベルがグラビトンは一応取っときましょう。ああ、塊来たな。ここで塊来たんなら黒騎士倒さなくていいか。1、2、3で乗る。さて、ソウルシリーズの鉄則はエレベーターを下げるですが、ここに関してはそれはやってはいけない。なぜかっていうと、ここはねハイド&シークを使うので、ノブとモラルのコンボを使います。メバチつけてから片手でも一撃じゃない？ありえない。さすがにそれはないや。なんでもないや。ここでエレベーターを下げないのは、最悪の逃げ道を作るため。今回割とうまく立ち回れているので使わなかったですが、もし敵に迫られてどうしようもなくなった時の切り返しの手段として持っておくと。じゃあ倒します。はい。はい。そして割れペン。入手完了です。これで DLC フラグは完了。はい。ここはレバー引いて、このぐらいの速度で入って乗ると。よし。じゃあもう一度。この速度で入っていって素早く反転。反転術式して、ここに乗って、このぐらいの角度で切れ目を見たらローリング。これがもう授け、よっと、バッテリーはまずい。しかしね、実はまずくないんですよ。僕ね、コントローラースペアがあるんで。よし。ここまではゴールドの、カイラルコーティングされたコントローラーを使ってたんですけど、ここからはピンクゴールドのコントローラーで、
この2つがトップ2でお気に入りです。で、充電切れた方に USB をつなぐと。で、また片方切れたらこれ切り替えていくっていうので、もう無限にゲーム遊べるようにしてるんで。はい、ということでフラグは完璧に建築できたので DLC に向かいます。じゃ火力も少し上げといて、セキュリなしで402ね、強いな。あれまだ来てる。ではセキュリ等も発動せずこのまま行きましょう。緑化草は食べましょうか。緑化草を使って損はない。まず開幕は雷撃を打ってくるので、とりあえずダッシュ、ダッシュでかわして、できれば近づいて間合いを近接モードに切り替えさせたい。これは避けて OK、 近接の前入った。じゃあローリングで霊廟はとにかく逃げる。で、一発二発入れて尻尾切って、で、追撃はあんまりね加えすぎない。もうそれなんですよ、電撃を加えない。ひるんだら一発浴びせるぐらいにとどめる。それぐらいじゃないとどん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 連撃をもらって一気にはめられてしまうんだ。これだいぶ甘々だな。甘々と稲妻。これひるむ。うわ、スカった。え、なんだ今。え、待って待って、今の何。え、今のモーションってあった、アップで。ちょっとやべ、ちょっと待って、いや想像以上にびっくりしてる。今もうダークソウル何年、10年近く遊んでるけど初めてやつ。 DLC では10年まだ全然ですけど、ちょっとあんなモーションあったんだ。個人的にはバグってああいう感じに、なんか変な感じになったというふうに考察いたしますが、いかがでしょうか。皆さん見たことありますか。俺だけかな。もう俺の世界だけちょっとねレベル違うんで、まあ、当然ね妙な神妙なムーブされてもノーダメージできますけど、ちょっと今のは見返していろいろ調べたいですね。振り向き雷撃なかったと思うけどな、初めて見たな。結構霊廟の聖獣と戦ってきてるはずなんですけど記憶にないね。これ貴重な資料として提出できるの、これ学術的価値がある、この動画。じゃあ履力14にこの時点で上げときます。これで見えない体を使おう。あとは技量だな。じゃあここでちょっとセゲ類調整しましょう。ナイス。じゃあここは1,2,3でロリ、こんにちはチェスターさんの旅人です。まあ、ここでロイドも買い直せるし、緑化草も買えると。さて、それではレッスン1のラストですね。ここで残光を入手するためにヒアラの友を倒す、いや救う、救いましょう。さあ来い、騎士アルトリウス。はい、これは前にちょっと言っとけば当たりませんね。で、ロック、あ、だいぶ強い。さて、アルトリウス戦はひたすら中距離、中距離で待つ、待ちゲーで、で離れて突進攻撃、もしくは突進攻撃、突進系の攻撃というやつ、それだけです。一撃の威力を生かしてね、しっかり。ちょっとその回転の攻撃だけはダメだ、それだけは対応不可能なんで攻撃できないんだよ。それだけはダメなんだよアルトリウスさん、それだけはダメなんだ。それやられちゃうともうね手も足も出ない。よし、これちょっと前行って1と510、これ異常火力者。それダメなんだって、それやられるとさ、この9層セキュリはちょっと攻撃できないから。うわー、うまいこと時間稼がれたな。緑化草切れた。はい、2発でヒル。うっそ、うっさーん、ヒルミ3発だっけ。おかしいですね、そんなはずはない。完全に心理戦負けたわ。シャウアップフ VS モラルだったよ、完全に。判定薄っ。ちょっとスピリチュアルメッセージ発動していいかな。ナイス、ナイス、ナイスだね。じゃあ腐る。さあやろう、キアラン、お前の友を撃つ。よいしょ、集中します。ここは6本かけながら。そればっかり一発。510はやばいってさっき言ったな。ここを A 点とする。よし、
で、先ほどの見てわかる通り3発入れるので、やります。やるでしょそりゃ。いやこれスタミナ危ない。これは緑化草食べたおかげで生きた。ムーブがね独特、先ほどからムーブが独特すぎる。同じ技を打ちすぎだ。そしてねこちらにとって都合の悪い攻撃しかしてこない。それが都合がいいんだよ。それをもうずっとやっててほしい。それはダメなんだ。それやれちゃうと本当にもうどうしようもないんです。それだけやっててほしい。さあラスト終わりです。ジエンド、アルトリウス、深淵に消え。ということでアルトリウス撃破です。これここで使ったらどうなる。さあということでようやくだな。長かったここまで。マジちょっと待った、うっそん、やってしまったかも。マジで、え、そういうフラグなんだ。もう知らんかったぞ。フォイは。やべ、やっちゃった。これやり直しだ。やっちまったわ。やり直します。よし。なんとか、なんとかほぼ再現しました。これで出ます。アルトリウスソウルをキアランが出現する前に使うと、キアランは出現しません。彼女はね、アルトリウスのソウルを私から奪おうとしているので、よし、いるな。何？倒れた男の魂じゃないか。しっかりと弔いたい。どうだろう？それを譲ってくれないだろうか。ノーだ。彼女のためにアルトリウスのソウルを渡す気持ちが俺にはあるか。ノーだ。彼女の目の前でソウルを砕き、そして彼女の装備をすべて奪い去る。それをする覚悟が俺にはあるか。イエスだ。さあ、キアラ。満足して死ね。一撃で、ほふってやるよ。よし。よしよしよし、オッケー、オッケー。あえて。セキュリーよりキュースの方が、違う、キュース、違う。メバチよりキュースの方が強い。よし。よし。これで消えるとかないかな。大丈夫。出現した後に使っても、消えないです。っていう、ちゃんと検証という、うん、っていうちゃんと実証したかった。はい。出現した後は使っても大丈夫ということです。でもこれで完璧に、ある種すべてのパターンを解説できたと。やるね。これなんですよ。左手のあの残光ね。あの光に惑わされた、そういう愚かなね。これね、左手の残光なんですよ。これ。この光に惑わされた愚かな奴が、あの右手の残滅の一撃を食らうという、ね、これが黄金の残光の使い方です。あの左手の残光ね。この光に惑わされた、そう、愚かなものが、右手の、あ、やばい、ダメージが少ない。26。右手のあの残滅にやられるんですよ。突き刺されるんですよ、命を。命を突き、そして、突きつけられる。買った！体力3000ぐらいあるな。なかなかやるね。おお、いいアイテム使うな。それがお前の戦略か、キアラン。それが王の刃の一段のその力か。よし、あえてね。あえてです。これ、セグンダエターバなんで。よーし。お前覚悟できてんだろうな。完璧だよね。左のあの黄金の残光のね、残影をね、完全に感じ取って、パリのタイミングをずらしてきてる。そこで、右手の R2 で仕留めるというね。だが及ばない。だが届かない。すべて冷圧で抑え込んでみせよう。ここから本気です。本気パート。人の底知れぬ悪意を感じろ、キアラ。これがチェインだ。よし。フラグ。フラグだ。ちょっと遅らせることでほぼ両対応できてるはずです。さあ。この一撃を食らって死ね。キアラ、満足して死ね。人間の悪。これが人の力だ。いやー、解説不能になる、ちょっとね、ルートのミスは初めてだと思うんですけど。これにてなんとか、はい、入手しました。こんなものおさらばだ。はい、ということで、暗銀の残滅、そして黄金の残光です。
この武器、左手に黄金の残光を持って、右手に暗陰の残滅を持つというのがキアラの使い方です。ということで、二刀で使えるっていう感じになります。左手のこの残光ね。これで惑わせて、そして隙を見て、アルツを差し込むと。といっても今回メインで使っていくのは残光の方ですね。なので、まあ、残滅はちょっと、まあ、お飾りということで。まあ、メインはこの両手持ちにして、R1 をひたすら連打と。もうこれだけなんですよ。これだけで全ての敵が溶けます。もう対人だとガンガン出血するし、ボスもどんどん溶けていくし。エンチャントは不可ですが、強化が光る強化で非常に楽で、あと補正もしっかり今 A ありますね。残滅はちなみに S あります。てなわけでここから強化をしたいんですが、ちょっとね、今ソウルがロストしてしまったせいでないので、ちょっとソウルの回収がてらボスを何体か倒していきます。ちょっとまずは残光をちょっと3まで強化できるので、3までは強化しておきます。はい、北の不審。ここでしょ。ここで全てがわかる。はい、じゃあ、緑化草を食べて、行きましょう。はぐれデーモン戦です。ここはもう、黄金の残光の進化が見せられる。一瞬で片付けます。一瞬で。はい、出血。はい、圧倒的出血速度。もうこんなに削ってる。はい、もう2発でひるもんな。やばすぎだな。ひるんじゃない、出血だ。やばすぎる。これでも異常な火力を出した。はい、終わりへ。これが強さ。これこそが残光の強み。デーモン系、出血が効く系は特にもう超有効です。超有効。せっかくだから致命力も見るか。はい、残滅。あん、ダメだ、ちょっと待って。見なかったことにしよう。一撃でやれないならちょっと見なかったことにする。まだ強化が足りなかった。わ、死にてえらしい。なんか来てるし。なんだこいつ。お前誰だ。鎧抜きの一撃で死ね。じゃあここで、血赤1個、毒紫1個、花ゴケ1個買っときます。クソ団子も買っとくか。じゃあ花ゴケもう1個買おう。これだいぶ役に立つので。よし、ケムゲン。じゃあここ降りて。よし。行きます。はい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 と。ひるみ。まさかのひるみ。ひるませられるほどのいる。ジャンプ。ああ、それはやばい。あぶね。さて、鈍色ドラゴン戦はおそらくですが、あ、見えないか、そっか、重複しない。プロロ。おそらく見えない体で、おそらく上の電動車気づかないはず。それを利用して、思う存分戦おう。よし。いいね。めちゃめちゃ入る。あ、やっぱ気づかないね。見えないからやっぱ強いな。攻略におけるこの存在感を薄めるって効果は、もう強すぎると言っても過言ではない。強力だよね。よし。出血はしないね、鈍色は。さて、これ切れたら危ないから、かけ直し、これでまた探知から外れるはず。じゃあ R2 で決めよう。はい、蝶のように舞い、そして蜂のように刺す。これこそがキアラの戦いです。 OK、 このソウルで光るくさびし買っちゃってもいいんですけど、ちょっと交換、あったかふわふわでちょっと交換してこよう。じゃあここで血赤一つ、これが光るくさびし。次に毒紫苔玉一つ、これも光るくさびし。そして花苔一つ、これが光るくさびし2つと。だいぶ節約できたな。これで4個、あと2つ買えばいいので、じゃあもうアノルロンド行きましょう。では光るくさびし2つ買って、残光をプラス5ということで最大強化が完了しました。では参りましょう。レッスンファイナル。黄金の残光でロードラン蹂躙。さて、最大強化した火力は347。手数のことを考えるとかなりの火力が出ると思います。彼女の剣技はいっそ武闘のようで、暗闇に不吉な金の残像を描き出す。そう、それを餌に残滅の一撃を、この一撃をね、放っていくんです。目を奪うための武器だから、その術。よし、ナイス。これ調整だから、本当に調整してんで、彼女は生かします。演者として、あー、まがまがしい演者だ。無視したまえ。さあ、王の刃が神を落とす。ゴッドフォールしましょう。さあ、ここはいつも通り
これだけは柱でかわす。これは避けられない。これを避けるのはね、相当な覚悟がいるから。覚悟と、そしてやり込みが。で、ここで待機して弓待ちです。弓を待ちます。ここで弓を待つことで弓を撃った瞬間に連撃を放っていくと。グインドリアンおそらく出血するんじゃないかな。2発撃たせて、よし、行きましょう。はい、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 はい。つえ、マジか。ワンターンキルなんだよな。これなんだよな。これこそ残光だ。この容易に他の武器が出せない手数を出せるっていうのがね、極剣の強みなんですよね。だから極剣派生ってどれも強くて、特にエンチャントしたりとか出血みたいなね、付加効果があるとめちゃめちゃ強い。よし、じゃあエレミアス絵画祭、ここもサクッといきましょう。やはり残光入手までにちょっと時間がかかってるので、ここからもね、残光のそのボス戦での強さっていうのをね、メインで見せていきたい。痛いっすね。で、ここはこの辺りで、ローリングでこっち。入れすぎだ。痛いです。アイムがいいな。いった、膝に矢を受けてしまってな。あ、消えた。気のせいだった。美しいな、プリシラ。その姿を見るとなぜか怪我したくなるんだ。よし、ザンザンと。あまり減ってないな。うん。お、後ろから音する。これ音でわかるな。まあ音でわかるっていうのも、毒ってるからっていうのはあるんですけど。やっぱり、いいイヤホン使ってるかな。坊主だから。はい、ここ。はい、ターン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 と。そしてスタミナ回復して、ターン、ターン、うん、ターン。よし。あ、すいません、感謝。でもたまに感謝したくなるよね。何に言って？世界に。よし、40到達。あとは持久力。体力には振らない。初見プレイで体力縛るみたいなことを結構やってたりするんですけど、案外いけますので。じゃあそれでプレイヤースキルが上がるかって言われたら、そんなに上がんないからおすすめはしないです。何の情報もなしに自分で試行錯誤するっていうのは非常にいいんですけど、やっぱり、ね、正解が分かった状態でいろいろ学びながらやる方が得るものは大きいし、効率もいいので、効率よく上手くなりたいんだったら、サクッと体力しっかり上げてね、攻略して、で、クリアしちゃってから、後から煮詰めていくと。そういう方がいいですね。絶対その方がいい。これは、マジ。初見プレイで得られたものっていうのは、大概打ち砕かれるから。容易に。で、ここに来たのは、ここにいる。トカゲを狩るため。これで、え、全部買った？ちょっと待って、もう一体狩れる。もう一体枯れる文字。もう一体枯れる文字。左回りの変態。見えと。こうだ。来た。こう。あ、来た。来たな。これか。これが俺の見たかった世界か。完璧です。絶対入らない。これ入ったらほんかけてもいい。かけてもいいよ。命を。俺の命をかけて。俺は軽々しく命をかけない。これは確実に入らない。断言できる。だって相当仕込みあったもん。いけ。いや、終わる終わる。ちょっと待って。終わる。世界が終わる。あ、終わった。早すぎる。これ、え、いた。ちょ、最高って。なんだ今。やめる。マナー違反だろ今。勝ったのは俺だろ。それでは、安易の残滅を最大強化。これでキアラン意識が揃いましたね。まあ、キアランと同じ使い方はしません。彼女は弱い。俺が本当の使い方を教えてあげます。特徴としてはこれ、致命力、致命補正がめちゃめちゃ高いってとこと、あとは技量補正 S ですね。攻撃力は低いですけどね。それでも、致命の威力は、トップクラスですね。一番ではないんですけどね。光強化で、お手軽で技量特化で、火力出したい、致命力出したいなら、これはありですね。ほい。よし。おっと、なんだこの火力は。563。ただではここでやろう。こっちの方が効率がいい。ちゃんと離れて、ダッシュで近づいて、そして連撃を浴びせていく。3、4。一撃。ワンタキルは無理か。この火力で無理なら無理だな。この武器は。よし。じゃあ、待って倒す。舞です。武を制した者が武を制す。鮭鮭。あ、失礼しました。落ちろ。
さあデーモンの炎使い出血効きます。つまり一瞬で終わります。しかも石類だ。ちょっと待って、しかし体力が多い。サックサク、正面から行くのは危険だ。はいはい、よし、約半分だ。次のターンで勝つよ。無理です。はい、この残光が貴様の命を奪う。出血が合わさる敵は解けるな。逆に合わさらない敵は解けない。ムカデのデーモン、ここはおっと危ない。真ん中で戦いたいが体力が危ないからちょっと回復して 1-2 と石部いけそうだな。これ行こう、石部、これ石部行きましょう。ちょっとでおびき寄せる、ドン、1-2-3と。これで黒焦げ代々は入手したけども、このまま倒してしまおう。バグステはやばい。近づこう、ここだ、ここ勝負のキャード。勝ちましたね。はい、1-2-3-4。危ない、勝っていない。まだ俺は勝っていない。勝ちに似た何かをちらつかされただけだ。ここで初めて勝った。斬新、俺に油断はない。あ、強靭なしのその装備を呪え。さっくりいきましょう。さっくり、すべてさっくりいきます。はい、こうくる、こうくるでしょ。1-2、ちょっとずれた、でもこの辺りで間違いない。はい、そして左行って上向いてちょっと下に戻して、よろしくお願いします。危ない。もうそれは捨てたろ。まあね。おい、いきなりかい、やばい。なんで一撃なんだ。またか。危ない、危なすぎる。殺しに来てる。はい、1、これをロリー。いやなかなかやるやん。はい、ドン。いや、ちょっと謎。これ振らせるでしょ。で、これをロリで避けるんです。そしてこの取っかかり。この突起から降りる。すると勝ちです。嵐が来たら負けです。嵐が来たらもう即座に殺しに行けます。今回。もうね、いつでも殺せる準備は整えてる。おら、史上最大の苦戦だった。試していこう。少しだけこの残滅の威力を今のうちに試しておきたい。さあ、いい威力だ、いい威力だ。人差しで敵を滅することができる。いい力だ。よし、この体力なら入る。そして円、音しっかりめに聞く。いつもの倍聞く。よし、いい調整。そして舞う、舞います。これが舞です。暗いよな、光を灯そう。いてよし、これ今光で惑わしたから。はい、これです。これなんですよ、光で惑わして、そして残滅で刺す。いた、これ痛すぎる。どうした、あ、痛すぎ痛すぎ。なんだこれ、やばやば。痛いとかいうレベルじゃない、死ぬ。命に手がかかってる。ここは見えない体使えますが、生かすことはできないので普通に戦いましょう。そしてここで草を食べる。エストビオン準備して骸骨を待つ。ここはちょっと筋力振ってないので、ちょっとだけ火力は低めです。クラブは筋力型なので。よし、ここまで来たらもう終わりですね。あとは一気に行きましょう。2-3-4-5。リーチが、リーチがいまいちだ。でも圧倒的速度、速度は力、光の速さで斬撃を受けたことはあるか。2と終わります。はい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 と。
終わらない。さあ魔王、魔王じゃないか、ギリギリ、これです。ギリギリにロリするんです。ここで見えないからな。もうこれなんですよ。何度も言いますが、これです。これがこの DLC エリアの攻略の鍵。ちゃんと鍵を用意してくれてるから。ただそれをみんな開けてないだけ。この鍵を使わずにどうやってこの宝箱を開けようかなって考えてるんですよ。違うんです、鍵は持ってるんです、すでに、あなたの心の中に。ということで、ロイドロイド G、 ユアセルフ、シュテンリッター、紋章の鍵 Y の自分自身です。これでバレない。はい、バレない。はい、完璧で、ここは見えない体使ってるとバレない。バレないのが逆に厄介。そして俺はね、もうプロロの準備ですよ。相手が来たらプロロする、来なかったらプロロしない。これ二択ですから、天才ですから。ナイスセキュレイ。なんだこのナイスのセキュレイは。これ勝つしかないだろう。これ以上のセキュレイはない。じゃあ行きましょう。深淵の主マヌスです。マヌスは初手一発入れられますが、それをやると事故るのでやめておきましょう。2発は入れたいね。やっぱ火力高いね。手数イズパワーだ。スタミナイズパワーでもあるし、手数イズパワーでもある。1、2発、3発いけますね。これ、これ間違いない。疑いようもなく強い。1、2、3いけて、スタミナが大量に余っている。こんな状況他の武器では作りやすい。何でも来い、全て対応してやる。それはやだ。それだけはね、攻撃につながんないからやってほしい。それはいいよ。1、2、2発でとどめる。今嫌な予感がした。これ来る、はい、普通に負けたのが嫌だ。初手一発入れましょう。はい、勝ち。これがね、507だから、6000後半の体力の507を初手で消する。これがやっぱね、有利、もう有利です。有利状況を作りました。で、3発入れられるよ。2発です。無茶はしない。でも無茶した方が絶対勝てる。ここで攻める。もう俺マヌスを極めた。危ねえ。もう死にかけた。2度目の死を体感したよ。これはね、即ローリングで大丈夫。昔はね、リマスタード前はこれちょっとワンクッションロリしないとね、かわせなかったんですけど、今はかわせるんです、現代はね。さあマヌス、これは振ってきます。振ってこないです。で、これをかわせば勝利。この暗闇に黄金の光。お前、前、前、踊れ。はい、これで時給技量40-40と。これ理想ゲーですね。もう技量型のほぼほぼ理想ゲー。本音言うと筋力にも振りたくなかったですけど、左手やっぱり盾もね、持たなきゃいけないので、そういう意味ではこれある種、この辺がね、落としどころなのかなと。おい、おい何が起きた今。世界に嫌われた。バイバイ。鷹の目。黒い竜の話をしましょう。難儀してます。落としてくれ。頼む。っていうか、あなたの仲間を、三人もあなたの仲間に手をかけましたけども、それはいいですか。三人と戦った。なら最後の、お前も、戦ってみたい。出血の力を味わえ。来いよ、ボディープレス。全力を見せてみろ。これかわす。振り下ろすんですね、拳を。よしと。まずい。あーす。ミュージック&エコロジー。影が。なんで影が見えている？そもそも視界がないのに、見えない体に意味はない。これが人間の力だ。よし。4騎士全員落としたぞ。このまま行こう。このままカラミットに挑みます。ここは見えない体で行こう。このキュースを確実に維持したいから、見えない体で行きましょう。と言っても、やっぱり、あー、探知は引っかかんないね。このワンちゃんも苦手っぽいな、視界探知。視界探知型だね。聴覚探知は5だけか。いや、思いっきり探知してる。だが、わしは行くよ。わしは撃つ。黒竜絡み。
いきます。緑化草を食べてスタミナの暴力でまさに切り裂いていく。絡み、この最高高度で最も硬い、このダークソウル1で最も硬いボス、最高高度のその力を見せてみよう。これチャンスでしょ。1、2、3、4、5、6、7、はい、異常火力者。これこの武器でしかできないな。もうこれはね、極限でしかできない、極限でしかできない味だよ、出せない味。それをここで出す。これ終わった、待って、過去最大に楽なんだけど。出血、貴様にも赤い血が通っていたか。史上最弱のカルミット、赤いんですけど残滓だ、出血のカラミットの残滓がここに。じゃあ草からの風刺で、さあここの風刺はもちろん瞬殺します。シフも出血します。ガンガン攻撃していけば、ただ出血する間もなく全てを微塵にしてしまうかもしれない。したな、別に何も。死が2つ重なってるみてえだ。プレイヤーキャラクター、下から見るか上から見るかで、忘れずにこれは超ワイド加工を砕いて、そして契約を結びます。よし、これでいこう。566、ちょっと待て、重てえな何もかも、余計なもん外すぞ。人間性はいらない、ほうれん草だけ用意しといて、で、ほう、なんかあれ赤くない。よし到達。じゃあここに捨てて真後ろ向いてダッシュ、そこにこうが現れる。で、ここで草食います。ベスト15。あ、いいね。1、2、3、4。4? なんだろう。わかった。これなんかおかしいと思ったらコントローラーのせいだ。今使ってるサブのコントローラーはこれ封印済みなんですよね。封印したはずなんだけど。これ調子が悪いから封印したのに、なんで今使ってんだろう。でもコントローラーの感覚全然違うもんね。こんなに差が出るかってレベル。はい、捨てて、真後ろ向いて、で、ほうれん草食べる。で、力が増した。で、ここでビーム警戒ね。ビーム警戒して、これで、受けると。はい、セキュリ入る。地獄。以後、1、2、3、3発。1、もう一発いける?いやー、ここで切れるか。これやり直すわ。完璧に勝ちたい。お前を完璧に倒したい。1、2、3。呼んで、これ片手一回挟みます。これ片手一発で完璧。これいこう。3、4、5、6、7。いける!ツータンキルいける。こっち。これツータンキルいきます、これ。確実に決める。確実に勝つ。この武器でツータンキルいく。絶対に成し遂げてみせる。はい、1、ちょっと待って、うわあ、もう一回、これは大丈夫。見せたいんだ、多くの仕込みをして2ターン切るではなく、何の仕込みもせずにただ残光の強さで2ターン切る、それが俺のやりたいことです。それを見せたい。1、2、3、4。ギリギリいいね。いい数値だ。はい。外すなよ、一発も。よし。確実に半分以上削ってる、これ。先ほどは遠すぎた。それが範囲、敗着の点。勝ちたいなら、一気に近づけ。で、判定発生して一発。これ大丈夫かな。いいね。1、2、3。勝った。行くぜ!ツータンキルを見せてやるよ。よし。まさかいけるとはな。いける予感はしてたけれど。完璧に決まったわ。そういえば倒してなかったな。一瞬で終わらせましょう。よし。
調整。危ねえ、もう受けらんない、もう受けらんない、もう受けらんない、まずいまずいまずい、受けらんないよ。よしそうか、舞を見ろ。武を制した者が武を制す。世阿弥ですわねなるほどね、これ基準です。マジお前が最強だよ。よーし、終わらせよ。ダメだ、瞬殺できねえ。よし、落とした。大野です。はい、ということで今回は黄金の残光を使った攻略やってきました。全ボス撃破ということで、もう完全に強さが出ましたね。極限の強さ、そして出血の強さ、さらにはこの黄金の残光という武器の強さね。光るくさびし強化っていうところで非常に使いやすくもあるし、もう技量特化だったら絶対使うべき武器ですね。圧倒的攻撃力と、そして回転、武器の速さ、そしてスタミナ消費、もう全てにとって完璧。もちろん極限最強はエンチャントできる武器になりますが、安定を求める、もしくはお手軽に使いたいというのであれば、この残光はかなりおすすめです。めちゃめちゃ強いです。初心者おすすめ。そして最後はこちら、暗銀の残滅。これでいきます。さあ、いけ、半分。そんなもんか。で、R2。この R2 は、しっかり当てれば猛毒に入るから。猛毒入るから。もうそれをやる機会はないんだけれど。終わりだ、グミ。お疲れ様。王を解釈する。これが四騎士の務めだから。四騎士全員の力を受け継いだ。その俺が王になる。ということで、お疲れ様でした。本当に初心者向けのおすすめ武器です。DLC で猛威を振るったその威力がね、今回伝わればな、というふうに思いました。お疲れ様でした。